こんにちは、みずきです。今回はSHEINの購入品をご紹介していきたいと思います。ちょっとね、ここ映せないんですけど、久しぶりに口角炎ができてめちゃめちゃただれてるみたいな感じになってるので、ちょっと今日はマスクで動画を撮っていきます。はい、そしたらもうね、早速たくさん紹介していくんですけど、はい、まずこちらの今着ている白いシャツですね。はい、シンプルな白シャツ。今ね、スカートにインしてるんですけど、こう出すと長さはこんな感じで、お尻が隠れるくらいの長さですね。こういうシンプルなシャツはね、ほんと1枚持っておくとすごい便利です。私はこうやって袖のところを折り曲げて着るのが好きです。はい、こんな感じ。はい、そしたら次はじゃーん、ブラトップ、ブラとショーツのセットですね。グレーの超シンプルな下着、まあ、インナーとして使えるようなブラトップですね。でこれ生地がね、すごい気持ちよくて、ホックとかもないゴムの生地、すごく伸びが良くて、ほんと夏に大活躍しそうな下着ですね。まあ、私は下着っていうより、まあ、こういうシャツの下に着るインナーみたいな感じでも使えるなと思って、私結構ねSHEINの下着系好きでよく買うんですけど、着やすいし、こう変に締め付けがねあんまりないのでお気に入りです。でこれね、中のパッドも取り外しができるので、まあ、洗う時もね別で洗うことができます。はい、これはめちゃめちゃ使えると思う。はい、そして次はこちらのワンピースですね。これね、以前黒のワンピースを買ったんですけど、それがめちゃくちゃ着やすくて、ほんと夏にね大活躍したんですよ。なのでそれの今回はグレーを買ってみました。で一応ねこれこういう紐もついていて、この腰のところでねこうキュッとして着ることもできます。私はねあんまりこの紐使ってなかったんですけど、これ本当に着やすいし可愛いし、めちゃめちゃおすすめ。はい、着てみたんですけど、こういう感じの丈感、足首よりちょい上で、で本当にねさらっとしてるのですごく涼しいです。でちょっと言い方があれなんですけど、これね布切れ1枚なんだけど、あんまり透けないんですよね。なので全然これ1枚でもいけそうな感じ で一応ねこの紐のところで長さの調節もできるので、短くしたり長くしたりできます。でまだね今の時期だとちょっと夏すぎるので、まあ、さっき羽織ってたこういうシャツとかにも合います。はい、次はこちらのタンクトップの白と黒の2枚セット。ちょっとこう縦線が入った感じで、中もねサラッとしていて普通に気持ちいいです。全然こうチクチクとかするような素材ではなくて、うん、夏にすごい活躍しそうな感じのタンクトップ。はい、まず白はこんな感じで、うん、もう本当ただのタンクトップだね、シンプルなやつで、白はね結構薄めかな、素材がちょっと薄い感じがします。サラッとしててね、着てて本当気持ちいいです。で長さはまあ短めというか普通かな、ちょっと首元が広めに開いてて、うん、いろんなインナーに使えますね。はい、で黒はこんな感じ、うん、白と何も形とか素材は変わりはないです。次はこちらです。じゃじゃん、カーキのシャツワンピです。デザインはほんとシンプルなシャツで、長めのワンピースっていう感じですね。で素材もね薄すぎずしっかりした生地です。素材はどうだろうね、どちらかといえばシワにはなるかなと思うんだけど、そこまでシワくちゃにはならない生地だとは思います。うん、かわいい。ただちょっと長いかな、これだとペタンコがちょっと危ないかもな。形はねすごくかわいいです。なんかそこまでダボっとしてなくて、カジュアルすぎないというか、うん、すごく好きな形です。まあ、ただこれ低身長の人は注意した方がいいかな。私1個大きめを買ったんですけど、ヒールを履かないといけないくらいの長さだったので、低身長の方は長さをねちょっと気をつけてみてください。そうだ、ちょっとこれを履いてみたいんだ。じゃじゃーん、こちらのサンダル、厚底のサンダルなんですけど、すっごい軽い。色がベージュ、白すぎなくて、真っ白だとねすごい汚れがわかるんですけど、
まあなんて言うんだろう、クロックスみたいな感じかな。そういう感じでさらっと履けるタイプのスリッパ。おー、いいじゃん、かわいい。なんか足にすごいフィットするから履きやすいです。水遊びとかね、私はなんかバーベキューとかそういったちょっと外に出るとき用で使いたいと思います。続いてこちらです。こういうなんて言うんだろう、ちょっとメンズライクなズボン、裾にこういう絞りがついてます。なんか今時のズボンだね。でね、これ M サイズを買ったんですけど、多分ねこれ小さめで良さそう。これもねなんかめっちゃ長い。はい、こんな感じですっごいね履きやすくて、ゴムもほんと柔らかくて伸縮性があってめちゃめちゃ履きやすい。で今ねここ絞ってるんですけど、絞らなかったらこんな感じで結構ね、あのすっぽり、靴まですっぽりいく感じになるから、これこそ長さに注意して買った方がいいかも。デザインとかはすごく可愛いです。サイズ感に注意ですね。次こちらトートバッグですね。これねデザインがすごい可愛くて、チャック付きのポケットとこういうねマグネットが付いてるポケットが付いてます。メインのところもマグネットが付いていて、こういうね手持ちのバッグなんですけど、これなんとねここの紐でこんな感じで形が変わるんですよ。かわいい。ちょっと丸っこいバッグに変わります。で大きさはこんな感じ、結構大きめですね。余裕でねあのパソコンとかそういう仕事道具とかも入る感じで、なんかこうやってさ絞って使うとちょっと可愛らしいバッグになるんだけど、戻して使うとなんかこうカチッとというかキャンパスバッグみたいな、そんな感じでも使えます。カラーはねすごいカジュアルでなんかデイリーで使えそうな感じで、ちょっとグリーンっぽいグレーのカラーにしました。でこの手持ちのところもね結構長めなので、うん、そこも使いやすそう。でまあ中は超普通、一つだけねこういうジップ付きのポケットが付いてる感じです。はいはい、そして次はこちらです。靴下の5足セットです。はい、こんな感じでピンク、緑、黄色、白、青。ちょっとねあのここに動物たちがいるんですけどなんかすごい全部目から糸が出てる。まあまあまあここはね気にしないんですけど、あの素材は薄めだね、そんなに分厚くなくて、でこのかかとがちょっとこう高くなってるのが私いいなと思って、っていうのも私結構ねあの靴擦れしやすいんですよ。なのでちょっとこうかかとが高くなってるのがすごくいいなと思って選びました。でカラーもねそんなにこうビビッド系じゃないし、ちょっとこうくすんだ感じで可愛いなって。しかもねこれ全部犬なのよ、ほら私犬が大好きなのでこれもちょっと可愛い。うんうん、こんな感じでかかとがしっかり守られてます。そしてはい、こちらの綿棒です。これはね500本あります。でこれねちょっと開けたやつがあるんですけど、こんな感じでこの真ん中の部分がね多分竹かな、これ竹の素材が使われていて、このメインのね綿のところは、まあ、若干毛羽立ちがあるかなって感じなんだけど、まあ値段にしては全然使えるって感じの綿棒ですね。綿棒の消費が早い人にはお得かなって思います。あの耳に使った感じもね全然普通でした。はい、そしてラストね3連ちゃん全部靴、こちらです。サンダルです。まあシンプルっちゃシンプルなんだけど、なんかちょっとしたデザインとかは入ってはいるんだけど、まあまあまあ普通に使えそうだなと思ってはい選びました。でまずこの足の甲のところがこういうマジックテープになっていて、ここのサイズ調節もできるし、でこの足首のところはこれまたねこのマジックテープで調節ができるので、機能性としてはめちゃくちゃいいサンダルだと思います。で裏はこんな感じになってますね。で私結構ね足の幅があるので
こうたまにねきついやつもあるんですけど、おめっちゃいいかも。ほらちょっと大きかったかな。まあでも小さいよりは全然いいと思うので、しっかりクッション性もあってそんなに足が痛くならなそうです。うん、かわいい。このベルトでねサイズ調節ができるっていうのはめっちゃいいですね。はい、そして次こちらのスニーカーです。じゃん、かわいい。これね私結構前からずっと気になってた靴なんですけど、めちゃめちゃね評価が高いんですよ。うん、なんかね見た感じクオリティ高い、全然安っぽく見えないです。なんかね作りもちゃんとしっかりしていて、何一つこうちょっとここがあれだなっていうところも全然見つからないし、良さそう。お、めっちゃいい。はい、ぴったり。まあね靴自体はちょっとこう硬さがあるんですけど、まあ履いていくうちに柔らかくなってくるかなっていう感じの硬さですね。っていうかめちゃくちゃねほんとしっかりしてる。うん、かわいい。これはおすすめです。あ、でこれはね軽すぎなくてちょっとこう適度に重さがあるので逆にねこういうの疲れないんですよ。いいわいいわ、もう早速これ履こう。はい、そしてラストはじゃーん、こちらの靴です。これはね特に厚底とかじゃない、ほんと普通のスニーカー、ちょっとこうなんだろうなボーイッシュな感じで、はい、裏こんな感じ、歩きやすそうだね。うん、これもいい感じ。じゃーん、ちょっとねサイズ感余裕があって、なんか冬場の分厚めの靴下履いても全然余裕がある感じのサイズ感で、これはねそんなに硬くなくて、うん、なんかほんと歩くためのスニーカーって感じ、普通に可愛いです。はい、で今回ねお姉ちゃんから頼まれてたスタイも注文しました。これは5枚セットのカラーがねこんな感じで、まあシンプルでデイリー用ですかね。これ素材もねガーゼですごく柔らかいです。なんか最近ねすごいよだれがダラダラみたいで、このたくさん入ってるタイプを選んだのと、でこっちの方はちょっと柄デザインがあるタイプで3枚入りですね。これもね本当ガーゼで素材が柔らかくて気持ちよくてなかなか良さそう。ちょっとね分かりづらいかなとは思うんだけど、若干クリーム色なんですよね、真っ白じゃなくてちょっと温かい色味になってます。はい、という感じで今回はシーインの購入品を紹介していきました。次ね洋服だけの紹介があるのでちょっとそれも楽しみにしていてください。ということで今日もご視聴ありがとうございました。では